大和路快速大阪行きです。17番乗り場から大和路快速大阪行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。5時目10出発進行天王寺啓発今宮停車定着5時目10出発進行新今宮啓発5
停止時6。弁天町停車定着。ドアが閉まります。ドアが閉まります。ご注意ください。ご指名10出発進行弁天町啓発。制限9。第2ヘル進行。制限解除第1ヘル進行。場内進行西口町停車停止時6。西九条停車定着。